こんばんは。ファッションチャンネル笹の葉きららの一人旅チャンネル、今回で186回目になります。今回は香川県の高松駅の近くにありますさぬきうどん、まず食べてまいりましたのでご案内いたします。それでは今回もよろしくお願いいたします。ということで、パッションチャンネル笹の葉きららの一人旅チャンネル、今回で186回目になります。今回は香川県の高松駅の近くにありますさぬきうどん屋さんをご紹介させていただきたいと思います。もうなんか高松の駅を出たらまずうどん、せっかくだから香川だからうどん食べたいなっていう方多いと思いますので、ぜひご参考にご覧いただけたらと思います。それではどうぞ。香川県の高松駅のもう本当駅から出てすぐのところにありますさぬきうどん、うどん屋さんをご紹介させていただきました。いかがだったでしょうか。本当なんかちょっとさぬきうどんってなんか特別なルールがあるというか、そのうどんをもらって、それでいろいろとトッピングを入れてお会計みたいな、そういうなんかルールとかもありまして、ぜひ参考にご覧いただきたいと思います。すごく駅からすぐなので行きやすいお店ではないかなと思っております。それではまたお会いいたしましょう。バイバーイ。